ですか？ごめんなさい、すぐにどこか行きますから。大丈夫、そう怖がらないでくれ。別に文句を言いに来たわけじゃない。ずっとここに立っていたから何か困ったことでもあったのかと思ったんだ。困ったことではありません。ただお兄さんの食べてたものがとても美味しそうだったから。僕の妹は食いしん坊で、美味しいお菓子があるとすごく喜ぶんです。兄として妹を喜ばせたいんですけど、貧乏だし、お母さんからは節約するよう言われているから、お菓子を買ってあげることもできなくて。僕のアイスが欲しいのか？でもこれは別に美味しいものではないぞ。大丈夫です、妹は食べたことのないものなら何でも喜びますから。僕も食べたことないですけど。そうか、それは参ったな。実はあと2本しか残ってないんだ。アイスは僕にとっても非常に大切なものだ。これから妖魔と戦うならなおさらのこと。このアイスがないと体質が暴走してしまうかもしれない。そうだな、アイスがなくてもなんとかなるだろう。はい、2本しか残ってないが全部あげよう。妹と分けて食べるんだぞ。本当にいいんですか？お兄さん、ありがとうございます。きっと妹も喜ぶはずです。あの子が喜ぶ姿なんて久しぶりに見るな。うわ、もう溶け始めた。ごめんなさい、早くチコガンに帰らないと。陽気を抑えるためのもので、子供があんなに喜ぶとはな。はあ、アイスがないとなると不安だな。普段アイスは万民堂に注文して作ってもらっているんだ。材料はそう凝ったものではないが、万民堂は人気だからな。この時間だとウー師匠は手が離せないと思う。だが亡くなった以上はウー師匠に頼むしかないか。ん？心配ない、大丈夫だ。お前の責任ではない、むしろいい選択だったと僕は思うぞ。だがそこまで言われるとこれ以上断るのも悪いな。万民堂に行こう、僕についてきてくれ。師匠は店にいないみたいだ。シャンリンもいないか。仕方ない、待つしかないか。だが妖魔の剣を放っておくわけにも。まさか料理ができるのか？では頼んでもいいだろうか。助かる。水が必要なのは知っているが、それ以外にも陽気を抑えるのに何か特殊な材料を使っているかもしれない。例えば植物や果実、何かの薬剤とか。この辺の知識はあったりしないか？お、その材料ならありえそうだ。さすが物知りな冒険者だ。すぐに適した材料を思いつくとは。アイスに必要な材料は手に入ったか？もうできたのか？うん、見た目は僕がいつも食べているアイスに似ているな。どれどれ？うん、間違いない。この感覚、体内の力が静まっていくのを感じる。感謝する、これでアイスの心配は消えた。本当にすごいな、お前は。こんなにすごいと知っていたら
あの子のためにも作ってあげられたな。あの子の家族にも食べさせてやれたかもしれない。そうだ、あの子は家が貧しいとも言っていた。せっかくなら何か手伝ってやりたいんだが。ヨーマを退治するのはリーウェの民が平和に暮らすためだ。あの子が助けを必要とするならそれを手伝うのもヨーマ退治と似たようなものさ。ああ、確かチコガンと言っていたな。そこへ向かおう。